じゃあ早速やっていきたいと思います。クレヨンしんちゃんオラと博士の夏休み終わらない7日間の旅。あ、いいとこ飛ばしちゃった。オッケーオッケー。初めて踏まれずに行った。どうだ？あ、星4つ。あ、4つ。くしゃみ助かる。くしゃみ助かるってどういう意味なんだ？小のノリが悪い。ああ、こんな感じ。くしゃみ助かるってなんだ？